ばんは、小原です。今日は、前回焚き火の練習をしたので、ちょっとロゴスの焚き火台を買ったので、今日は飲みながら焚き火をしたいと思います。はい、最近ウイスキーがちょっと美味しいなと思い始めたので、今日はウイスキーを持ってきました。はい、ではお疲れ様です。美味しいです。もうだいぶ暗くなって、今日は上限の月が出てますね。星も結構見えます。